浸水しているということです。隣の臼杵市に住む人は、普段体験したことのないようなすごい勢いで入ったら帰ってこれないだろうなっていうような恐ろしい水の勢いでしたね。大分県南部では13万人近くに避難指示が出ています。台風18号の雨雲は現在四国、中国地方にかかっています。今後西日本を縦断する見込みで、高潮被害にも警戒が必要です。明日は北海道や東北でも暴風が吹き荒れる見通しです。以上ニュースをお伝えしました。